デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson V10 のトリガーを交換する準備ができたら、まず必要な工具を揃えましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして小さなブラシです。これらの工具があれば、作業はスムーズに進みます。最初に、Dyson V10 の電源を切り、バッテリーを取り外します。これを行うことで、安全に作業を進めることができます。次に、トリガーを固定しているネジを外します。プラスドライバーを使用して、慎重にネジを取り外してください。ネジを外したら、トリガーを取り外します。ここで注意が必要です。トリガーの裏側にはいくつかの小さな部品があるため、落とさないように気をつけてください。取り外したトリガーの部分を清掃することをお勧めします。小さなブラシを使って、内部のホコリやゴミを取り除きましょう。もしこの作業が難しいと感じた場合、私たちの義務のない専門診断サービスを利用することをお勧めします。専門家が状況を確認し、最適な解決策を提案します。新しいトリガーを取り付ける準備が整ったら、まずトリガーを元の位置に戻します。次に、取り外したネジを使ってしっかりと固定します。この時、ネジを過剰に締めないように注意してください。必要に応じて、トルクスドライバーを使用すると、しっかりとした固定が可能です。トリガーがしっかりと固定されたら、バッテリーを再度取り付けて、電源を入れます。トリガーが正しく機能するか確認しましょう。正常に動作する場合、作業は成功です。また、作業が面倒だと感じた場合には、ご自宅での集荷と配達サービスもご利用いただけます。これにより、自宅での面倒な移動を避けることができます。最後に、修理前の見積もり提供についてもご案内します。作業を依頼する前に、費用を明確に把握することができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。